しろ清々しいというか、でも悪意を持って無視しているにしては歩くペースも普通っぽいし、これはもしかして究極の天然さんなのかなって、三坂は首をかしげてみたり。もし邪魔ならいなくなるって、テレビに映って人がいっぱい来て桜の木がかわいそうだからって。はよ、リスちゃん。私ね、メリーゴーランドって見たことないけど、ここに座ってるとメリーゴーランドに乗ったみたいな素敵な気持ちになるわ。それも学院初の1年生から連続2期の就任で、このまま行けば3期連続も確実って評判なんですよ。へえ、すごい。かやちゃん彼氏できたんだ。たくさん食べてね、ラフラ。そんなのデビューしたらすぐよ。あんたもユリも安心して私についてきなさい。トバメお姉ちゃんとシチカお兄ちゃんですね。うちっちはイテドラコナユキ11歳です。よろしくです。ミミナね、少し前までは体が弱くてずっと入院ばかりしてたの。病院での生活はすごくすごく退屈だったから、パパのチームが優勝するの見てみたいな。優勝してパパがグラウンドで笑ってるとこ見てみたい。知らないよね、私がどんな子かとか、何が得意で何の役に立つのか知らないのに。なのに何も聞かないんだね。あのね、大丈夫の呪文だよ。今度からこれを唱えて思いっきり振ればきっと当たるから。ミサカもお願いするって、ミサカは頼んでみたり。っていうかミサカも何かしたい。一人でじっとしているなんて。ミサカはねえ、リンゴ飴買って。私たちは長い夢を見てるんだって。きっと町の人たちもお姉ちゃんも、私たちは大丈夫だよ。私はサンタさんのお手伝いをしてるだけなんだ、モッチー。私はスイーツランドから来ました、サクランと申します、モッチー。実はこの前、競馬の騎手さんが背が伸びないようにタンスで寝てるって話を聞いて、特注ベッドを作ってもらったんです。たまちゃんのブログ見たり、ネットオークションチェックしたり、雑誌読んで研究したり、あとは友達とメールでしょ、夜はおやつを食べて、そんなこんなであっという間に時間が経っちゃうんです。そう、すっごくかっこいいんだよ。ジャンプもすっごく綺麗だし、生で見るのは初めてなんだよね。ミナトはあの子たちと遊んじゃダメなんです。ミナトはドジでおっちょこちょいだから、きっとお友達になってくれないですよ。私協力する。今日のデミトラ優しい顔。小学5年生になりました。お兄ちゃんとはハトコ同士の関係になると思います。ふつつかものですが、どうぞよろしくお願いします。ここで決めてもらわないと。学業の合格のお守りなんだけど、いいよね。あのね、マリアさんって言えば茶道部でおしとやかで美人で有名なの。中等部の女子の憧れの的なのよ。お兄ちゃんがどうにかできるような人じゃないの。天使でもないし、ここは死後の世界でもない。永遠回路黒椿の中、決して開けることのない夜の世界のもので、自分では制御できない。ふっ、暇な主婦に注目されて嬉しいか。井戸端会議の議題にされるのはごめんだ。さっさと仕事をしてもらおうか。私、さくらもち。ふわふわ柔らかもちもちのさくらもちのスイーツセットもち。誰もがお兄ちゃんやお姉ちゃんになれる夢のような喫茶店だ。私はオーナーの相良芽衣3年生だ。わかりました。アイテムなんていりません。あなたとはもう絶対に組まない。私を欲しいっていうパーティーは他にも山ほどあるんですからね。金色の闇、どうやらメアを人の道に導こうとしているようだな。姉妹としての情、桜子がいるといまいち集中できないし。さっきパパの声を聞いたママが気づいたみたいで、預かってきたよ、尻尾。あなたが艦隊から離脱した理由を伺いたいのです。ナイフ揃えました。準備万端だよパパ。エミリーは頑張って復讐するね。ペコペコだね。私もお腹すいちゃった。
休みなのに暇でかわいそうだから買い物に付き合わせてやってんの。素直に嬉しそうな顔しなさい。私も実家から離れて随分経つけど、今ではこの船が家で、出川さんがお父さん、ダンがお兄ちゃんって思うようになったもの。おなか、レイジ、そう言ったはずだぞ。もし一秒でも超えたら、ナギちゃんとの永遠の別れが待っているんだぞ。わかった、お腹空いたのね。桜餅食べるもち。お家にはそれぞれ事情があると思うけど、ともかちゃん、勉強もお稽古もしっかりやってるのに。ひどい。この花咲く夜学園、2学年主任。キツネビヨーコですの。昨日学校で会って友達になったの。私のクラスに転入してくるんだよ。そしたら家もお隣さんになるって聞いて二度びっくりで。だからほら、あんこのことあんた呼んでくれたらね。市川ナナやりました。誰も傷つけない本物のスクープです。見てください、これで面白い新聞を作りましょう。そうだ、わらわこそ蓮太郎のイニシエーター、もとい相棒相原エンジュだ。覚えておけ広告名。なんかさ、スイカを食べながらこういう話しているオイラたちってすごくない？同じく1年 B 組手芸部、勇気ないです。可愛いマスコットを作ってます。先に潰す。騎士は守りの要、常に容器に突き従う。司教をおとりに背後から忍者が刺す。フラグを持たない旗手颯太、あなた以外は。そして皆様の運命を改変できるのもまたあなた一人なので。はーい、ミルルンです。やらぺかルンルン。リズさんからギルドに入ったって聞いたんですけど。仕方ないんじゃない、加賀美先生が木崎先生には無条件で全面的に協力しなさいってみんなに言ったんだから。1年前までは外で普通に暮らしてたの。でも家族で船に乗っていた時、近くを白のリヴァイアさんが通過して船は沈没しちゃった。同じ第三水雷戦隊に所属するムツキです。よろしくお願いします。よかった、これでもう大丈夫そう。やだ、髪の毛が傷んじゃ。相変わらずあの二人、私たち姉妹の中でもべったりコンビだよな。弥生です。気を使わなくていいです。どういうことだ。昔は誰でもすぐ分かったというのに。かつて私は小学校のスターだった。実はもうかれこれ三日三晩、日吉町プロペラーズという自警団の本部を探しているんです。雪平くんの調理ですが、玉ねぎを大量にみじん切りにしたところのようですね。あれをどう使うつもりでしょうか。あ、肉を出すみたいです。よかった、やっと大会らしくなってきました。この調子で参りましょう。続いては榊涼子選手。お兄ちゃん、また遅刻するよ。この自販機高すぎるし、なぜここに置いた。やだ月の手番、また食べ物の話。あ、ギター&ボーカルのロージアです。よろしくお願いします。お姉様方、我々兵器の生きるべき場所へたどり着けたかもしれぬものを、お前たちはそれでよかったのか。メア、君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望、いろいろ忘れない、自分の